より小さい NHK マイル C、5日イコール東京、G1、芝1600メートル、3歳、出走18頭殺気象3着から中2周で挑んだジャンタルマンタル、オス、高野、が後続を2馬身半ちぎり、3歳マイル王に堂々と輝いた。勝ちタイムは1分32秒4、川田優雅騎手、38、 とのコンビで昨年の朝日杯 FS に続く G1、2勝目。さつき賞3着で出走権を得たダービーに向かわず、マイル路線に戻した高野氏は並々ならぬ気持ちで臨んだ。内心勝たないといけないと思っていましたので、ほっとしています。との表情。ともと飛び抜けてすごかったという馬ではなく、 この時期に G1 を2つも勝てるとは思いませんでした。ただ競馬センスが良かったし課題の少ない馬でしたからね。この馬に関わってくれたみんなの勝利だと思っています。と、すべての関係者へ向け感謝の思いを述べた。